戻ったか。二人ともご苦労だったな。シャーリー、ちょっといいか。陛下が君と話をしたいらしい。わかりました、すぐに伺います。今さらだが、よかったのか。シャーリーに外交官をやらせることだ。同じ町にいるのにゆっくり会う時間もないではないか。俺は陸の民で、シャーリーは水の民だ。この違いは今さら変えようがない。けど共に生きていくことはできるはずだ。そういう世界をシャーリーは願ってる。そこに少しでも近づくために、今は自分にやれることをやりたい。その思いを邪魔できるはずないだろう。俺の願いでもあるわけだしさ。なら、なぜお互いに距離を置く。お前たちが架け橋になればいいだろうに。シャーリーの考えなんだ。自分の責任を果たすまでは甘えないようにしようってな。メルネスとしての責任か。シャーリーが自分で決めたことだ。理解して支持してやりたい。お前も人を見守ることを覚えたわけか。笑うなよ。楽しそうですね。何の話ですか？ただの雑談さ。それより何の話だったんだ？ずっと進めてきた移住の話だよ。その様子だと承認されたようだな。はい。離れ離れになっていた水の民を大陸から呼ぶことができます。よかったな。うん。シャーリーの努力の賜物だな。これまでの遺恨を考えれば不可能とも思えることだ。私一人では何もできません。この町にいられるのだって、水の民の里をマウリッツさんがまとめてくれているからです。それに町の人たちにも頼ってばかりなんですから。やり遂げたことはそれ相応に誇った方がいい。今後の自信にもつながる。はい、覚えておきます。さて、そろそろ本題に入ろうか。魔物退治の報告を聞かせてくれ。依頼された通り魔物は退治してきたんだが。歯切れの悪い言い方だな。魔物の凶暴化の噂、本当かもしれない。平穏な日々に慣れて体がなまったわけでもないか。魔物退治ならいつもやってる。なまってる暇なんてない。詳しく話してくれ。一度は息の根を止めたんだ。それが起き上がり襲いかかってきた。にわかには信じられんな。俺だって自分の目で見なければそう思う。私も一緒に見ましたから間違いありません。それに起き上がった後で魔物が強くなったように感じました。確かなのか？間違いない。それと黒い霧のようなものが魔物から出てくるのを見た。俺の方でも情報を集めてみよう。悪いが、もう一つ頼まれてくれるか。ハリエットと遊ぶ時間はないな。ハリエットがどうした？たまには親の責任を果たせ。
そういうことです。それで頼みってなんだ。大陸からの定期船がそろそろ内海港に着く頃だ。クロエを迎えに行ってもらえないか。そうか、あれからもう2ヶ月だ。ちょうど戻ってくる頃だったな。クロエさんが遺跡船に帰ってきたらみんなで集まる約束だったよね。引き受けた。行こう、シャーリー。すごいな。たくさんの人がまた遺跡船に来たんだね。クロエさん、見つかるかな。下手に探すよりもここで待ってた方が良さそうだ。くれるとは思わなかった。二人とも元気そうだな。クロエもな。船旅ご苦労様でした。ありがとう。海も穏やかで快適な旅だったよ。早速だけど灯台の町に行こう。ウィルが待ってる。どうかしたか？うん、なんでもない。行こう。里帰りはどうだった？両親の命日に合わせて国に戻っていただけだからな。感慨にふける暇はなかった。気楽な里帰りでもないか。だけど遺跡船での出来事を整理するにはいい時間だった。いろいろなことがあったもんな。クーリッチたちはどうなんだ？みんなは灯台の町にいるのか？今町にいるのは私たちとウィルさんだけなんです。前の戦いが終わったからウィル以外とはゆっくり会ってない。ノーマさんは忙しそうに駆けずり回ってますし、モーゼスもギートを連れてあちこち出歩いているようだ。クーリッチは町で何を？ウィルの手伝いを少しな。おかげでいつの間にか保安官扱いだ。クーリッチが保安官？笑うな。あ、いや、よく似合ってるぞ。笑いながら言うな。どうした、シャーリー？ウィルさんやクロエさんといるとお兄ちゃんよく笑うなと思って。まだお兄ちゃんか。何か言ったか？な、なんでもない。いやー、この先だ。エルダ、逃げるんだ。だけど、お父さんは？こう数が多くてはどうにもならんか。エルダ、早く逃げるんだ。こんな時に発作が。しまった。エルザ、逃げろ。い、
魔人剣。シャーリーは援護を頼む。うん。強そうです。豪将来コガハザン、コガハザン、魔人剣リュウガ、コガハザン。鍛錬は怠っていなかったようだな。当たり前だろ。立てる？はい。慌てなくていいから。はい、ありがとうございました。危ないところを助かったよ。困っている人を助けるのは騎士として当然の行いです。お二人はこれからどちらに行かれるんですか？東大の町に行く予定だったのだが、この先も魔物がいると思うと。東大の町なら今から帰るところだ。私たちと一緒に行きませんか？それはありがたい。迷惑でなければお願いする。私はオルコット、こっちが娘のエルザだ。よろしくお願いします。なるほど、お二人は前から遺跡船にいらしたんですね。今までは決まった宿を取らず遺跡船内を転々としていたのだが、この通り娘の容体が思わしくないので、ね、病院に入れることにしたんだよ。そうだったんですか。難しい病気でね。気にしないでください。発作で苦しい時もあるけど、普段はこっそり元気ですから。遺跡船にいるより大陸へ戻った方がいいのでは？治すには遺跡船でしか手に入らない特別な薬草が必要なのだよ。早く治るといいな。はい、お父さんが薬を作ってくれて、きっとすぐに良くなります。お医者さんなんですか？そんな大層なものではないよ。薬を調合するのが私の仕事だ。医者に劣らず立派な仕事です。ありがとう。剣の腕もかなりのものだった。仕事柄魔物がいる場所にも行かねばならなくてね。必要に迫られて覚えたのだ。なるほど、エルザはいい父親を持ったな。はい、自慢のお父さんです。こらこら、エルザ何を言うんだ。お父さん照れてるの？これは参ったな。君たちのおかげで無事に着くことができた。本当にありがとう。お暇ができたら病院に遊びに来てくださいね。病院は遊びに来るところじゃないぞ。ベッドの上は退屈なんだもん。なあクロエ、病院に泊めてもらうんじゃないのか？その予定だったけど、エルザが来たのなら私の部屋はないかもしれない。どういうことですか？遺跡船に滞在している間は病院の空き部屋を借りているんだ。え、本当ですか？はしゃぐと体に触るぞ。大丈夫。エルザがおとなしくしているように私は宿を変えるべきかもしれないな。
私、借りてきた猫のようにおとなしくしてますから。けど、そういうことらしいからエルザと仲良くしてやってくれ。わかりました。それじゃあクロエさんのお帰りを心待ちにしていますね。やはり別に宿を取った方がいいかな。もう遅いだろ。エルザはすっかりその気だったぞ。はしゃぎすぎないよう目を配るしかないか。まずはレイナードのところへ行こう。みんな待っているかもしれない。そうだな。レイナード、しばらくだった。クロエも変わりないみたいだな。モーゼスとジェイはまだか？モーゼスが時間を素直に守るとも思えん。町の様子でも見てきたらどうだ。少しは変わったところもあるだろう。ならお言葉に甘えるとするか。行こうクーリッチ。クロエのいない間に変わったところというと、明るくなったな。そうだな、この街も賑やかになった。違う、クーリッチの表情だ。俺の変わったとか変わってないとか自分じゃ全然わからないけどな。ただ今の自分は嫌いじゃない。だからこれでいいんだと思う。そうか。何かお困りですか？墓地はどの方向ですかな。以前と町の様子が違ってわからんのじゃ。墓地ならあっちだ。すまんが目が不自由でな、あっちと言われてもわからんのじゃよ。これは失礼しました。すぐ近くですから、私たちが案内します。それはありがたい、お願いするよ。あれ、あそこにいるのノーマか？誰か知り合いの墓があるようだな。おや、久しぶりだったり。こんなとこで撮ったの？それはこちらのセリフだ。せねせねにりっちゃんにクーがいて。俺たちはこの人を案内してきただけだ。ジロジロ見るのは失礼だぞ。そこはかとなく見覚えが。ああ！急に大きな声を出すな！相変わらず騒々しい小娘じゃな。なんだってザマランのジジイが私の目の前にいるのよ。せねせね。おい、バッチリさっくりきっちり説明してもらおうか。
返答によっちゃ容赦しないぞ。品性のかけらもないやつじゃの。なんだとこら。猿じゃ、猿そのものじゃ。おっきい、誰が猿だ。猿だ。猿だな。猿じゃな。お猿さんのようです。シャーリー、それは思うだけにしろ。あ、うん、そうだね。今のなかったことにしてください。できるか。墓の前で騒ぐやつがあるか。何を偉そうに。ほら、みんな帰るよ。むっきー、鹿とか。いや、だってな。ほーら、りっちゃん、行くよ。ちょ、ノーマさん。まったく、ノーマも相変わらずだな。案内助かった。あとは一人で大丈夫じゃ。あれ、早く戦闘行ってしまうぞ。ノーマとは。悪いが、今は一人になりたいんじゃ。聞きたいことは猿に聞くのが道理じゃろう。あのクソジジイがいるのよ、いるのよ、いるのよ。なんで案内してきちゃうかな。私が嫌だって言ってるのに。セネセネっても全然気が利かないんだから。ノーマはあの場にいなかっただろう。あのご老人は誰なんだ。ノーマさんの知り合いなんですよね。それはね。それは？あれはね。あれは？とぼけてるつもりか？この話はここまでにしよう。誰にでも人に話せぬ過去が一つや二つあるものだ。そうだな、問い詰めて悪かった。なーに、いいってことよ。ほらほら、真面目な空気はここまで。その性格は相変わらずだな。まったくだ。どうかしましたか。なんか思ってたのと違う。あんま無理しない方がいいよ。何のことだ。まあいっか、クーが決めたことなら。何の話だよ。セネセネが原因の話。俺は何もしてないぞ。何にもしてないからいけないんじゃない。せねせねってば、どんかん。ノーマ、感じるか。感じますとも、ビキビキと。この気配は。ベイベー、俺の名前を知ってる。
るかい。その名は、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 ってか、フェロモンでしょ。だから略すな。じゃあ、モンズにする。どこを取ったか分かりにくい。その見た目でちっちゃいこと気にするんだね。心に見た目は関係ない。歌ってばかりいないで、たまには仕事もしろよ。仕事の用事で兄弟を探していたのだ。兄弟？気にしなくていいから。それも急ぎの仕事だ。そのくせノリノリで歌ってたじゃん。歌えば巡り会えると信じていた。頭が痛くなってきた。用事ってなんだ。それが大変なことになったのだ。急げ兄弟、愛のために。少しは状況を説明しろって。時間がないのだ。急ぎ宿屋の地下2階へ向かえ。行けば全てがわかる。愛のために。さあ。わかったよ。